どうも。最近、コロナのせいで仕事がなくなる人が多いよね。そうですね。早く収まって元の生活に戻ってほしいんですけどね。実はライダーでもコロナ時期に仕事を失った人がいるんだ。あれ、そんな人いました？いたんだよ。それがこの人。フワさんだ。違う、そうじゃない。あ、すまない。間違えてしまった。こっちか。違う違う違う。あんた、どんだけフワさんのこと間違うんだよ。すまん。ただ、フワさんイケメンで検索するとこの画像が出てきたんだ。実際、このゴリラすごくイケメンじゃない？イケメンですけどフワさんには全然似てないでしょ。でも、中の人もネタにしてるし。イズちゃんにも言われているからね。今日はそんなゴリ、フワさんについて雑談するよ。フワさんのような男性について雑談するなんて珍しいですね。女好きだから男性キャラは雑談しないのかと思ってましたよ。私も当初はその予定で本当はスマイルちゃんやデルモちゃん、ナキちゃんやシェスタちゃんについて雑談しようとしてたんだ。ただ、残り数はデゴ、フワさんが見がなくなると考えると少し悲しくなってな。確かに1年間見てると思い入れもありますよね。特にフワさんはアルト君より主人公な場面も多くて、歴代平成ライダー主人公に似た要素がありましたからね。平成ライダー好きにはアルト君より魅力的に見えていたかもしれないですね。そうなんだよね。だから今回はグ、フワさんについて話していくよ。あんたどんだけフワさんの名前間違えそうになるんだよ。まずはフワさんの設定について軽く説明するよ。人工知能特務機関 AIMS の元隊長。戦闘能力に優れ、都市の治安維持のため、テロリストと戦っている。かつて秘伝インテリジェンスによる実験都市で発生した謎の爆発事故で負傷。事故の原因がヒューマギアの暴走によるものと信じており、事故原因を隠蔽する秘伝インテリジェンス、そしてヒューマギアを殺人マシンと憎悪している。AIMSの特務を全うする以前に、ルールを破ってでもヒューマギアを倒すことが正義と考え、秘伝インテリジェンス社長のある人にも偏見と反抗心を持っている。ただ、ある人の面白くないギャグのツボが世界で唯一ハマる人間でもある。ZAIA の支配下なった AIMS を去り、秘伝製作所の警備担当として打倒 ZAIA を目指す。そして、ゴリラ。あんたフワさんに対して何回ゴリラって言うんだよ。私がゴリラと言ったらゴリラする。私がルールだ。ダメだ、こいつ。今回は01登場人物との関係性を確認しながら話していくよ。お、雑談方法変えていくんですね。うん、そろそろ編集にも慣れてきたからね。慣れたのなら、私たちの顔に文字をかぶせないでほしいんですけど。それは、めんどくさくて。まあ、いいですけど、どうやって進めてくんですか？まずは例として主人公でもあるアルト君との関係性を確認しながら話すよ。まず物語開始時点ではこの二人はヒューマギアに対する考えが全然違うんだよね。この二人の変身シーンの対比は見ていてかっこよかったですよね。ほんとね。まだその時点で2話だったからしばらくはお互い正体を知らずにいるのかと思ってたら4話であっさりバレるんだよね。私もファイズ並みにバラさないのかと思ってたんでちょっと驚きでしたね。まあ、二人とも一般市民に対しては考えが同じだし、フワさんは唯一ギャグが通用する人物だからね。共闘してる時も意見がぶつかりつつも微笑ましい感じでしたからね。ちなみに私も調べてて知ったんだが、12話の対暗殺ちゃんで初めてアルト君はフワさんのことをフワさんと呼んだみたい。そうだったんですね。終盤の今からすると考えられないですね。変化っぷりがすごいよね。暗殺ちゃん撃破からお仕事5番勝負開始までは滅亡陣雷ネト撃破のために本格的に手を組んでいるよ。この時点でフワさんはヒューマギアに命も助けられていますから、怒りの記憶と感謝の記憶の両方を持ってるんですよね。そうだね。それ以降はヒューマギアを恨むというより滅亡陣雷を恨むという面が強くなるね。そして念願の滅亡陣雷撃破後は滅の監視役をしつつ、01の補助ポジションになるよ。その頃から大人の男性としてアルト君と接することも増えましたね。5番勝負中は基本アルト君が不利な展開だったからね。味方してくれるフワさんが頼もしく見えたよね。でもそんなフワさんでも操られてアルト君と戦うことになるんですよね。フワさんが敵になってアルト君の味方いなくなるし選挙対決で、セロンが反ヒューマギア側になってみてて辛かったよ。でもその後、イズを守ろうとして目が覚めるんですよね。そうそう、この回はフワさんがマジで主人公だったよね。ただこの回で秘伝は乗っ取られ、フワさんも AIMS をやめて、主人公と2号ライダーが同時に無職になるんですよね。この時、公式では肩書きが孤高の狼になるんだよね。かっこいいけどただの無職なんですよね。しかも、ショットライザー持ち逃げしてるし。そういえばそうだな。
この後、また直接アサルトウルフを撃ち込まれて操られるが、アルト君やフワさん自身による防衛の説得で泣きが解放されフワさん自身も自由になるんだよね。ここの変身シーンも仮面ライダーダブルみたいに二人で一人の仮面ライダーっぽくていいですよね。それな私も泣きちゃんと一つになりたいぜ。泣きのチップを埋め込まれたのがあんたみたいな変態じゃなくてよかったですよ。でも、フワさんへの精神攻撃はまだ続くんですよね。ああ、あの衝撃の事実ね。実はフワさんがヒューマギアに襲われたのは嘘の記憶でただ怒りを持たせるためだけだったという。内容は意が違う社長混じってる。ここは本当に北条 M と一致してるからね。M 君の場合は消滅しかけたがさすがはフワさん。刃さんの信念を聞いて、すぐに立ち直るという鋼メンタルっぷり。普通の人間じゃこんなこと聞かされたら、立ち直るのに結構時間が必要ですよね。そこはまあ、フワさんだからね。それで片付くのが恐ろしい。そういえば、この時のフワさんの食用は用心棒だよ。食にはついてるけどなんかふわっとしてるね。それで笑うのフワさんだけですよ。そういえばその説明もナキちゃんが解放されてから、されたね。まさか特に大きなことのない人生だとは思いませんでしたけどね。でも、代わりに今、大きなことが起きまくってるからね。刃さんと仲良くできるだけで私からしたら大きなことだぜ。嘘の記憶でも埋め込んでもらえ。その時はアズちゃんチップでおなしゃす。アズちゃんといえばちょうどこのタイミングで総集編ですね。そうだったな。まさかのフワさんの転職相談会だったけどな。ほとんどの職業を刃さんに否定されてて面白かったですよね。結局、迷いに迷った結果、用心棒に落ち着くんだよね。てか、思ったんですけど、刃さんの職業 AI 技術者になってますけど、ダイヤを辞めているから、フワさんより刃さんが仕事探さないといけないのでは。いや、その必要はないぞ。私のお嫁さんになるからだ。ああ、はいはい。チップ入れられていますね。さあ、フワさんの話に戻りますよ。総集編明けは過去のことや家族について悩むフワさんにアルト君が愛ちゃんを渡すんですよね。そうだったな。初めは愛ちゃんに抵抗があったみたいだけど、話を聞いてもらううちに心を開くんだよね。そう、そして愛ちゃんの後押しもあって家族に会いに行くと、みんな元気に平和でいたんですよね。フワさんもその様子を見てモヤモヤしていたものが晴れて、安心するんだよね。初期とは大違いの穏やかさだよ。そして、そのきっかけをくれた愛ちゃんに感謝し、今まで敵だと思っていた AI に対して、友達と認めるよ。ここ本当にいいシーンですよね。1年前までこれだったんですよ。なんか感慨深いですよね。感慨深いよね。一応、ここまでがフワさんのキャラとして変化があるところかな。ダイアークゼロ編からは、AI を恨むからではなく、人類を守るために戦う頼りになるお兄さんって感じだよ。そうですね。アークゼロになかなか歯が立ちませんでしたがライダーとしての使命を果たそうとしてました。その後、アルト君がアークゼロとなった後もアルト君のことを信頼していましたし、元に戻そうと戦っていました。この立ち位置完全に主人公だよね。もしかしたらこの展開も考えて、フワさんを主人公っぽく動かしていたのかもしれないですね。次の話ではフワさんの新フォームが出るけど、これ、フワさん消滅したりしないよね。正直、消滅しないとは言い切れないですよね。この変身に使用しているキーの最も有力な説が日本狼、つまり泣きの使用している絶メライズキーなので生身の人間だとどうなるか。でも、線も生身で絶メライズキー使用しているよね。あれは使ってるけど、キーの展開はしていないので負担が軽いとか考えられますね。マジか、せっかくフワさん家族もいることわかったのに死んでほしくないな。しかも、公式の方で今までにない終わり方をすると出ているので、最悪バッドエンドもありえますよ。今の展開を見てるとそれも十分ありえるから、怖いんだよな。最悪、映画館で決着っていう手もありますからね。おのれ、ディケイド。では、ご視聴ありがとうございました。あれ、なんで私たち消えてないんですか？ああ、それは今日の動画の振り返りがあるからな。実は今日の動画、フワさんと関係ある人物ごとに雑談するつもりが、すっかりアルト君だけで終わっちゃったんだよね。最初に言ってましたね。作ってる途中で気づいたんだけど主人公との絡み物語なんだよね。確かに。だから今回はこれでキリが良かったから出すけど今度からは、簡単にストーリーに沿って雑談しようと思うんだ。いいんじゃないですか？だから今回、フワさんと関係ある人物で説明がなかった人はその人物を雑談するときに、保管していこうと思うよ。でも、イズちゃんや刃さんはあげちゃいましたよね。うん、だからその二人の動画も作り直そうと思うよ。なるほど。でも、別にこんな振り返り動画上でしなくてもいいのでは？ああ、それはね、10分以上の動画にしたかったからだよ。
いや、ちょっと待って、10分以上は両爪のおすすめだし、このネタ前回もやったし、そんなに責めることではないじゃん。